タオルのお詫び、使いづらいタオルをギフトしてしまい申し訳ありませんでした。今後身勝手なギフトはやめて、殿の好きなように使えるように遺産の一部を残すように、遺言書に書いておきます。名古屋市在住の身内からいつか連絡が行くかもしれませんが、好きに使っていただけたら幸いです。今年の酷暑の中、殿の配信に助けられて毎日過ごしています。お体に気をつけて活動してください。いつだよいつだよってのが変だけど、いつだよ。なんか全然知らない人でさ、リスナーでさ、遺産の一部送りますって言うんだったらさ、生きてるうちにさ、生きたお金が欲しいわ。死んだ人のさ、死んだお金いらないでしょ、見ず知らずの人。遺産あるぐらいだったらさ、生きた金にしてくれよ。でも誕生日やばそうだよね。で、誕生日のギフト送る人はちゃんと誕生日用って書いといてね。俺9月1日誕生日なんだよ。もう1ヶ月ないんだけど、誕生日用って書いてほしい。そうじゃないといつもの通常のギフトだと思って開けちゃうから。じゃあ俺送ってくんなって言ってんだよ俺。マジで本当に言ってんだよ。本当に言ってんのに、なんで乞食するやつよりうちらが多いんだよね。マジでなんで欲しいって人に送らないの。なんでだよ。俺いらねえっつってんだよ。誰よりも来るんだよ、うち。毎日が誕生日みたいに。で、またあの、アマゾンのポチ系だなと思って、配信会で1個開けたら、臭豆腐山ほど入ってたもん。最悪ですよ。もう最近なんかね、多いの、そういうのがなんか、アマゾンでポチって送りつけるみたいな人が多いから、もうそういうのは配信会で開けるってさ、この前言って、もう同じようなネタが多いから、まただろうなと思って、ちょん切ってね、ハサミでね、パッて開けたらね、あの、臭豆腐が入ってた。それこそ配信のネタだったっていう。なんか届いて。ちょっと重いんだよな。ほら、見てこれ、飾らないでしょ。テンガジェルですよ。ね、これ。これ何これ。何これ。覚醒剤。何これ。パケじゃないよね。食いもんこれ。ちょっとわかんない。なんか書いてるな、これ。砂糖菓子って書いてあるわ。なんかあったな、昔こうやってチューってやるやつ。なんかあったな。なんかおみくじネタ。なんか自分で作った手作りのおみくじ。総合運、不吉。リスナーを大切にしなければ災い起きる。恋愛運、かけがえのない相手を逃す。仕事運、視野を広く保て。金銭運、見返りを求めるな。旅行運、絶好調。あの、リスナーを大切にしろとか言うけど、少なくともリスナーが俺を大切にしてない人の方が多いと思う。俺は結構大切にしてるよ。ちゃんと見てくれてる人に対してはね。俺のことを大切にしてない人の方がはるかに多いよね。失礼だよね。そういえば見てこれ、貯金箱の銀貨だけ集めたらものすごい量があったの。100円玉とか500円玉がこんなにある。すっげえあった。これ全部銀貨。これ多分ね、5万円分ぐらいある。ちょっと数えたんだけど、ちょっと数えただけで2万あったから5万円分ぐらい。でもまだ10円とか5円とか1円はまだ計算してないから、めっちゃあるね。渋沢5人分ぐらいある。いつからかな、覚えてないね。なんだこれ、ペペローションみたいなやつ。マジで天下とか言って、これ面白いと思ってんの。開けんのも億劫だわ。うわ、でもラッピングしてある。なんだ。いつも吸わせていただいてます。もしよければ使ってください。ギフトです。使ってください。枕、サイズ的に枕っぽいな。なんとなし。リュック、何これ。ハート、これさらに破るの。これ枕じゃない。何、よかったら使って。まだなんか入ってんだけど、何この頑丈なの。ガチだ、もうクソぬいぐるみ。なんなんこれ、バカなんじゃないの。何に金使ってんのよ。何これ。なんかシュラフとかさ、登山に使うなんかリュックか枕かなと思ったら、なんかこんなの。そのじゃのギフト開封直後から、あの、玄関にでかい段ボール置いて もらってくださいって置いとこうかな。その方が部屋にたまらないからいいかもしれない。欲しい人がもらってくれるみたいな。何より家に物がたまるから嫌なんだよね。捨てらんないしね、でかいとね。それが嫌なの。開ける分には別にいいんだよ。ただそれが家に残るから鬱陶しいんだよ。引き取れやって感じだよね。期待したのがバカだった。いや、期待はしてない。俺期待してるんだったら、なんかもうちょっと早い時間に開けてるもん。してないからこの時間に開けてるだけよ。
YouTube とかでギフトを切り抜くからアホが真似して送ってくるんだと思うよ。ギフトを切り抜いてネタにしてるから推しのせいだよ。あれ見て自分も切り抜きになりたいみたいな感じでアホが真似して送ってんだよ、うん、だ最近多いのはそういうことじゃない。つべにあげるからだよ、ね、だからもう推しの家に送りつけようぜ全部。いらないもんだって俺絶対見よう見まねでやってるもん。天下のローションが面白いなんて配信にはないよ。そんな低俗なクソネタ、ほないかにも動画を見てるキッズの考えそうなことやん。こんなの上面白いってやついないよ。ツイキャス界にマティアスぐらいじゃない喜ぶの。おやべ俺風俗人見つかるべとか言って。50万人いったら YouTube やめようぜ。もうどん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 届くから世は満足じゃっつって。そうだよ、あれゴミ送りつけてくるんだったらさ金も入れとけよねえ。ゴミ捨ての金かかんだからさ処分する金もさ包んどけよな。マジでお前のそのしょうもないネタだったらまだ許してやるよな。なんでこっちお前金払って処分しなきゃいけねえんだよ。しかもやめろって言ってんの。あの今度からあの本名と連絡先書いてないやつ開けんのやめるか。なんかアマゾンとかからのなんか転送みたいなクソギフトはもう配信外で開けて処理して、ちゃんと連絡先書いてある人はね再梱包してくれてる人だけでいいんじゃないの。例えばアマゾンのものでも一回自分で買ってほんでそれを梱包し直してっていう人は手間かかってるからね開けてあげようって話になるけど、ただアマゾンポチって送りつけるやつなんて俺欲しいものリストやってるわけでも何でもないんだよ。だから別にいいじゃん。でしかも開けてるわけだからね俺のためにもなってるしあんたのためにもなってるじゃん。開けてほしいから送ってるわけだから別に配信外で開けたっていいじゃん。いいことないよ。なんかもうアマゾン開けてもお察しだもん。なんなら誕生日までさなんかアマゾンに転がってるカスみたいなやつ送りつけてくるぞ。むしろプレゼントじゃねえじゃん、マイナスじゃんつって片付けなきゃいけねえんだ俺。いやそこまでしてゴミ送ってくるやつは面白いじゃん。そういうことなんだよ、手間かかってるからでしょねえ。いかにもっていうものをさ送ってきてゴミだったら面白いじゃん。前もあったよ、ルイ13世のお酒のケースの中に釘がいっぱい入ってたんだよ。いや面白いじゃんそれ。絶対いいもの入ってると思ってパカッと開けたら錆びついた釘がいっぱい入ってたんだよ。いや草でしょ、ほらなんで手間かけてくれてるからでしょそれは。その一ネタ手が込んでるじゃん。そういうことなんよ。アマゾンからのポチなんて何の手も込んでないわけよ。しかも中身滑ってるみたいな。寒いじゃん。もうやめた方がいいかもな。ほんで例えばさ、なんかさ、ためになるものとかもさ、別にさ、開けてるには開けてんだからそれでいいじゃん。例えば靴下とか、パンツとかでもさ、ね、それはいいじゃん。別に配信外でも開けてたら別に俺履くし。だけど少なくとも、一手間かけてないものは、まあ、外れが多いんで、実際。いや、タオルはまだ使えるけどね。だから別にあのタオルも、配信中に開けなくてもいいじゃん。悪気はないんだろうけど。あるよ、もう。悪気がなかったらいいわけじゃない。もうある。悪気。あるよ。送るなって言ってんのに送ってきてる時点で悪気しかないだろ。いや、そうでしょ、だって。送るなって言ってるじゃん、俺。送るなって言ってて送ってんのはもう悪気だろ、それ。何その悪気はないって。悪気だろ。ポチンじゃねえよ。悪気だろうがよ。違うんかい。今度からクソなギフト送ってきたら住所さらそうぜ、そいつの。ワニのやつとか何が面白いの、あれ。ほんでなんなら俺がこうやって言ったらさ、逆切れまであるわけでしょ？せっかく送ったのにみたいな。いや、マジで、気違いだよ、本当に。送るなって言ってて、送りつけてきて、ほんで俺に、いらねえよって言われたら、せっかく送ったのには気違いだよ。ねえ、マジで。顔見えないけど、絶対目つり上がってるもん。うん。だってそうじゃん。だって送るなって言ってるのに、送りつけといたら、それ怒られるじゃん。当たり前だけど。それで怒られたら、せっかく送ったのにって言うんだったら、気違いだよ。当たり前じゃん、そんなの。何言われたっていいっていう覚悟で送るんじゃねえの。なんなの。なのに、ひどく扱われたは気違いだよ。今年30の、39のおっさんにワニのぬいぐるみっていかれてんだ。マジで。腹立つわ、ほんとに。ふたばるよ、マジで。どこの誰だよ、バカがよ。何が一番ギフトで入ってるし、金だよ。わかんだろ、そんなの。おちまけなければいいじゃん。山ギフより金だよ。こういうの見てて、ね、送ってもらってありがたいじゃんとか言うやついたら、全員顔殴る。何もありがたくないから、いらないもの送られて。何もありがたくないんですよ。なのに何も知らんやつが、じゃあお前んちにゴミ溜まったらそれでもありがたいって思うのか。じゃあ全部引き取ってくれ。じゃあ全部引き取ってくれ。ただただ迷惑。ああ。何笑っとんじゃん、殺すぞ。エンディングとなります。届かないもん、もうエンディング流して。もう俺もう終わる。エンディング流してねえ。もう首のここのタグかゆい、マジで。もうずっともう嫌だ、野田の背中になっちゃう。
で切ったら切ったとこが余計ガサガサになってかゆいんだよ。バカだな、切ってみろよ。ちょっと無課金おじさん、無課金おじさん、もうモニター打ち抜いてくれこれ。いやこっち見んな、そっちも見んな。私はいつまでもやります、よろしくお願いします。僕にとって配信は遊びじゃねえ。お疲れ様でした。 Thank you! です。